でも安田リーチのは第27号10号割り物2発上り極道付き三重芯変化菊効果山梨県株式会社山内煙火店。ああ、行くべ行くべっつってや、休みなんか進むさ、おばさんですよ。俺暇だね。粒のこと。耳怖い？毎日いるから。創造花火星降る夜空に。元気だもん。元気すぎるのね。